の皆様、長らくお待たせをいたしました。花火師さんが一生懸命ただいま準備を整えました。それでは改めまして、最大10箇所からズドーンと打ち上げ開始です。
ご観覧いただき誠にありがとうございました。この後、皆様のご声援に感謝し、来年のさらなる元気に向け、片貝煙火工業から送り花火を打ち上げます。以上をもちまして、本日の祇園柏崎まつり海の大花火大会はすべて終了いたします。ご案内申し上げます。本日は誠にありがとうございました。花火大会は終了いたしました。お帰りのお支度をお願いいたします。なお、新型コロナウイルス感染症の拡大予防のため、分散退場にご協力をいただきますようお願いいたします。この後、順次分散退場についてご案内いたしますので、よろしくお願いいたします。有料観覧席のお客様にご案内申し上げます。ただいまから分散退場についてご案内いたします。